動画をご覧の皆さん、こんにちは。大学院合格受け人の藤本健一です。さあ、今回も藤本の格論をお届けしてまいります。今回のテーマはですね、チャット GPT という変化にどう立ち向かうか、やるなら変化の先頭に立つというテーマでお届けをしてまいります。私はですね、普段ですね、文章アドバイザーみたいな形でですね、ビジネス研修みたいなものをやらせていただいているところがございます。これまでもですね、北海道庁さんであるとか各市町村の職員研修はじめ、いろんな団体職員の方であるとか企業の職員の方、そういった方々にですね、文章の書き方であるとか、あるいは論理的な説明の仕方、プレゼンテーション、そういった内容をお伝えするという授業を行ってきているというわけですね。そんな私にとってですね、最近脅威というものが出てきております。それが何かと言いますと、チャット GPT というものですね。皆さん、チャット GPT 使われていますでしょうか。これですね、オープン AI という会社さんが出しているもので、現在の無料バージョンは 3.5 というバージョンが出ております。これですね、去年年頭に出て、結構話題になりましたよね。勝手に文章を作ってくれるというもので、で当時は結構ですね、なんか遊びとして使われている方が多かったですよね。例えば、あいうえお作文みたいな形で、あいうえおが冒頭に来る形で、例えば自分の紹介文を作ってほしいとか、そういう無理ゲーみたいなものをやらせるみたいなところで、結構出てきたものを笑ったりとか、あるいはですね、チャット GPT になんか結構際どい質問をして、それが正しく答えられるかどうかを見るみたいな、そういったアホな使い方してる人も多かったんですけど、最近ほんとビジネスとして使う人が多いですよね。特にですね、文章を書くというか、何か記事を書かせるとか、そういったところで本当にすごく高性能な形になっております。で、私のですね、もう一つの本業であります大学院受験の関係においてもですね、チャット GPT 使われるケース多くなっておりますし、またですね、大学院の試験であるとか研究においても、チャット GPT をですね、使うなみたいな、そういった規制が出てたりとか、そういったですね、扱いについて今学術界であるとかビジネスの世界、どんどん変わってきているというところでございます。この変化をですね、私自身がどう受け止めたらいいかって結構最近ずっと悩んでいたわけでございます。何かというと、うまくいく、これ下手するとですね、私の仕事なくなるという危機感がめちゃくちゃあるわけですよね。例えば手に大葉を直すとか、文章こうやったらもっと分かりやすくなりますよ、あなたの意見が伝わりやすくなりますよ、こうやったらもっと論理的に書けますよっていうのってチャット GPT でも結構できちゃうと。しかも正確だと。これ俺いらないんじゃないみたいな結構思ってるわけですね。こういうふうに世の中、チャット GPT によって危うくなる仕事が結構ありますが、私の仕事も結構危うくなってるかもしれないというところでございます。そういう時にですね、世の中の変化が存在している時に立ち向かい方2つあると言われています。1つはですね、見ないふりをすると。はい。これ正直言うとですね、チャット GPT がこんだけ普及していると言っても場所によってですね、温度差があるんですよね。例えば札幌って多分東京における危機感よりも多分薄くなっているというところがあると思います。他にもですね、みんながみんな、チャット GPT ですごいと思ってるわけではなくて、全然こういうのなんか普及するの遅いよねみたいに思ってる人たちもいますと。だからそういった人たちもいるので時差が発生するところがあるので、まだしばらく大丈夫っていうふうにも考えることができます。で、おそらく私もあと1年ぐらいはですね、現状維持ができるだろうと思っていましたが、この見ないふりをするというのは当面生き延びることができるだけで、根本的な解決に何もなってないわけですよね。で、このチャット GPT というものはもう開発されてしまった以上はですね、その開発をなしにすることもできませんし、またですね、普及しないように抵抗運動するっていうのは多分難しいっていうところがあります。法的な規制もあるわけじゃないですからね。じゃあそういうふうな状態の時にどうしたらいいか。はい。ドラッカーが言っているもう一つの対処方法があります。それが何かと言いますと、変化の先頭に立つという内容でございます。ドラッカーはですね、こういう言葉を言っています。変化はコントロールできない、できるのは変化の先頭に立つことだけであると。はい。これすごくいい言葉ですよね。例えばチャット GPT をはじめとする対話型生成 AI、文章生成 AI と言われるものというのはもう変化、私の方ではコントロールできないと。結構 AI とかの部分やはですね、技術者の人がどんどん発展させているわけですよね。そこをコントロールできないと。であれば我々ができる何かというと、変化の先頭に立つ、つまりその変化を見ないふりをするんじゃなくて受け止めた上で何ができるかを真剣に考える、そういったことが非常に重要になってくるというわけですね。例えば何かと言いますと、チャット GPT を活かした仕事、活かすからこそできるサービスを新たに考えていくというところがあります。で、これ私どういうふうにできるかなってすごい考えまして、で、私の一つの回答が出ました。それは何かというと、併用型授業というものですね。何かと言いますと、大学院受験の話をしますと、大学院受験をしたい社会人の方や経営者の方、基本的にはですね、うちの授業ってほとんどズームでやってる方が多いです。本州の受講生の方も多いですからね。あるいは海外の人もいらっしゃいます。そういった時には、例えばパソコンの画面で、ワード画面とかに私がその方の言っていることとかを文章にしたり、あるいはその添削内容を示したりしながら授業をしていると。で、そこに通常だから私のパソコン画面が出ているところでズームで授業をしているんですけれども、プラスして、
チャット GPT のですね、画面も開きながら行おうかなっていうふうに思っています。これは何かと言いますと、例えばその受講生の方が書いた文章を添削する場合であるとか、あるいは授業に必要な情報をその都度チャット GPT で用意しながら行っていくと、まあ、そういうことを考えているわけですね。まあ、これ多分やっているですね、文章の講座ってあんまりないんじゃないかなというふうに思います。でもしこれをうまく使うとですね、チャット GPT ならではの視点、そして私が長年文章の研修等をやっているからこその視点、まあ、それを融合したですね、まあ、新たなサービスができるんじゃないかなというふうに思っているわけですね。まあ、特にですね、まあ、私じゃなくてもできる業務っていろいろあります。例えばそれが転用派を直すであるとか、文章の文法的な間違いを直すとか、まあ、そういったところというのはチャット GPT で結構得意なんで やれると。でも、あえてですね、その表現を崩した方がいいケースってあったりもします。それがその人の個性になっていたり、アピールポイントになったりすると。まあ、そういったところだと私の経験とかが活かせるというところにもなってきます。またそもそもですね、チャット GPT とかを使ったとしても、何を やったらいいかわからない人であるとか、そもそも大学受験の勉強というのはスケジューリングが必要ですが、スケジューリングがですね、一人でできるんだったら塾なくても、合格するわけですよね。あるいはその大学受験に関する情報も、ネットに出てない情報も結構あるわけですよね。まあ、そういったところというのを私が、まあ、お力になれるところがかなりあるんじゃないかなというふうに思います。そうすると、チャット GPT をはじめとするオンライン上の知見と、まあ、私の長年の経験みたいなものを融合した新たなサービスが提供できるのではないかと。これが私なりのですね、変化の先頭に立ってことじゃないかなというふうに勝手に思っているところでございます。まあ、他にもですね、研修とかを行う際にもチャット GPT を使ったものもできると思いますし、あるいはまあこれしばらくしかできないですけど、チャット GPT の使い方研修というのも多分できるだろうなというふうに思っております。まあそういうわけで私ですね、チャット GPT の、はい、有料版を、はい、最近、入りまして、月20ドル払いながらですね、チャット GPT を使いこなしているというところでございます。まあ使ってみるとやっぱりチャット GPT 結構便利ですよね。というかこれ結構やっぱり生き方変わったり仕事の仕方変わってきたりするというところが多いです。特に私もですね、一人社長でやってます、ね。基本的には自分一人で全部やっているからこそ、その全部やっているところの一部だけでもですね、チャット GPT という人にやってもらう、部下にやっても、秘書にやってもらうような形になると、自分が本来やるべきことに集中できるのと、まあ、これ結構大きいなっていうふうに思ってます。ただチャット GPT で結構ですね、どう命令したらいいか、どう指示したらいいかってわからないって方も多いんで、私もだから本を読みながら、そして自分で試行錯誤しながら学んでいるところでございます。まあそうすると、あ、これ結構本当に秘書として働いてくれるなみたいなことも実感しているわけですね。まあ、だからこそですね、チャット GPT という新たな脅威をですね、見ないふりをするんじゃなくて変化の先頭に立つ、それだからこそできる新しいことを考えていくっていうのがポイントですね。というので、まあ、今回チャット GPT を基本にしながらですね、大きな変化を目前とした場合にどのように対応したらいいかって話をしてきました。まあ、大事なのは見ないふりをすることじゃないと、はい、変化の先頭に立つと。変化の先頭に立つとは、要はそれを生かして何ができるか、もうその変化を自分のビジネスにどう生かしていくかっていうところを考えていくっていうのがポイントになってきます。まあ、なのでですね、私の新たなサービスであるチャット GPT 併用型授業というものをですね、皆様にもぜひ体験していただければというふうに思っているところでございます。こういった形の情報発信ですね、定期的にやっておりますので、もっと見たいという方はいいねボタンやチャンネル登録ボタン、また概要欄から LINE 登録、メルマガ登録もできますので、お気軽にどうぞ。今回も最後までご覧いただきまして大変にありがとうございました。